2024年キャラクター大賞グループ分け抽選会。近いということで、まずはエントリーされた100キャラクターを20キャラクターずつ5つのグループに分かれてファーストステージを行います。そしてそのファーストステージの投票の結果、各グループ上位4位以内に入ったキャラクターで今度はファイナルステージを行って、いよいよ栄えあるキャラクター大賞が決まるんです。素晴らしい拍手。ちょっとすごくないですか。去年は100キャラいっぺんにね、はい、やったんだけど、今回は5つのグループに分かれて予選大会をやって、はい、上位4人がファイナルステージ、そうなんです。まさに可愛いのワールドカップやでー。イエーイ。というわけで、ちょっと足で笑いが起きましたけども、はい、本日の第1ステージの、ね、グループ分けの抽選会を行います。果たしてどんな組み合わせになるでしょうか、はい、そして皆さんがね応援するキャラクターは一体どのグループに入るのでしょうか。はい、さあ緊張のキャラクター大賞のグループ分け抽選会、はい、最後までお楽しみください。申し遅れましたが、本日この栄えある、ね、セレモニーの大抽選会の、司会進行を務めます、サンリオピュアドライブエンターテイナーの松田ゆたかことゆたちゃんです。ゆたって呼んでください。ゆたちゃん、ありがとう。銀河大好きだよ。はい、そしてはい、そして私もう一人の MC、 クロスゆかりです。どうぞよろしくお願いします。クロスゆかり、はい、なんて呼べばいいのかしら。じゃあクロちゃんって呼んでください、はい、クロちゃん、せーの、クロちゃん、はい、よろしくお願いします。さあ、それでは皆さんも興奮してると思いますが、はい、盛り上がってこう。イエーイ、イエーイ、本当はイエーイ、イエーイ。グループ分けの抽選会でございます。私もちょっと緊張して口が回りませんけど、頑張ります。はい、さあ、それでは昨年21位から80位のキャラクターとアンケートでの人気のあるキャラクターのグループ分けの始まりです。はい、さあ、昨年21位から80位までのキャラクターと特別枠のアンケートで人気だった15キャラクターは、すでにキャラクター大賞実行委員会の方でグループ分けをしております。ではどんな結果になったのか、こちらをご覧ください。どうぞ。さあ、というわけで私は中継の方に行ってまいります。よろしくお願いします。はい、行ってらっしゃい。さあ、このように決まりました。でもね、絵がちょっと小さいので名前で紹介していきたいと思います。まずは A グループから、マイマイ、みんなのターボ、ニャニニュネニャン、バタバタペッピー、シュガーベネット、ザ・ボードビルデュオ、ケノリクマ、ミス・ベアーズ・ドリーム、ウィーヌ・ウィーヌ、タイニー・ポエム、ドゥルル学園、シュガークリームパフ。そして B グループです。マロンクリーム、イチゴマー、ウソ花、マシュマロみたいなふわふわにゃんこ、チョコキャット、ダークグレープマン、パンクンチ、サライグマのランドリー、ピーター・デイビス、バニー・アザ・ダッティ、リズム、ミニール・ニュー。そして C グループです。ローサ、パピー&ジミー、コロコロクリリ、ゴロピカドン、イチゴの王様、パオピコ、デビとビビ、フワンフワルールー、チビバル、梅屋雑貨店、ミスターベアーズドリーム、パンタップル。そして D グループです。ハンギョドン、アヒルのペックル、ハニーモモ、ビートロイド、ボコポン日記、カカオとバニラ、セブンシードワーフ、メローチューン、ザ・ナナボイス、コロちゃん、ヤチヨチアーマー、チョコパンダ。
そして最後に E グループです。シュガーバニーズ、お猿の門吉、新幹線、座敷豚、ボタンローズ、ヨキ&ペンネ、ウィンキーピンキー、ドリームテールクーベアー、ドラネコランド、フワバ、スイートコロン、ポンポンヒエタ。そして各グループ3キャラクターずつ、アンケートで人気だったキャラクターと復活キャラクターがいます。こちらもお名前を紹介していきます。ミミックバイク、ウロロマニック、牛、スポーティングベアーズ、プチプチバイコ、シリラッパー、モキガルフレンズ、チェリーナチェリーネ、戦国プリンス、コブトのピッポ、スパンキーマロー、引き出し焼いた、ララバイのバブルズ、ブルルンチュピ、怪盗ロッパップ。はい、以上の結果となりました。さあ、今年はどんな戦いを見せてくれるのか、皆さんで応援しましょうね。ではここで今年注目のダークホースをご紹介いたします。みんなニューフェイスです。ご覧ください、今年注目のダークホース、どうぞ。はい、皆さんこちら見たことありますか？では上の段からね、紹介していきたいと思います。一番上の左側から、キリミちゃん、グレタマ、カシワンコモチ、この3つは食べキャラ総選挙1位から3位に輝いたキャラクターたちです。そして下の段の左側はプラズマジカ、そしてこちらはシンガンクリムゾンズです。この2つがスマートフォン向けゲームアプリの商売ロック初のキャラクターとなっているんです。さあ、このキャラクターたちにも頑張ってもらいたいですよね。このダークホースたちもいい意味で順位をかき回してくれるかと思います。それではこの5キャラクターの抽選を始めます。抽選してくれるのはこの人です。キリミユタさん、皆さん拍手で迎えてください。ご紹介しましょう。なるほど、サンリオが世界に誇る世界に2台しかない抽選機、今回の抽選機はそのうちの1台、 PC 大崎2号。それでは PC 大崎2号の登場です。こちらへ私やらせていただきます。皆さん、はい、私がシンガンと言ったら大きな声でクリムゾーンって大きな声で言ってくださいね。タイムゾーンじゃないですよ。知ってる人が古いですね。はい、いきますよ。シンガンならクリムゾーンでお願いしますね。はい、いきますよ。はい、シンガンクリムゾーン。のあの方からメッセージが届いてるんです。ライブでどこにいるのかしら。今ライブじゃないみたいなんですよね。あ、そうだろ、うん、じゃあ皆さんも一緒にお聴きください。はい、どうぞ。いやいや、お前ら、俺はシンガンクリムゾンズのグレンの打天使クローだ。すごい、俺たちシンガンクリムゾンズのキャラクター大賞にエントリーしてやるぜ。言っておくが、どんなグループになろうが負ける気がしねえ。俺たちの信じる魂の音楽でどんな困難だって乗り越えてみせる。
ほら、聞こえるぜ、奴らの魂の叫びが。俺たちの音楽を貪欲に貪り続ける家畜どもの悲鳴がな。キャラクター大賞ナンバーワンになって CD を売りまくってやるぜ。お前ら投票よろしくな。おえすごいですね。私家畜でもいいよ。負けないわ、そんなこと言われたって。何よ、キリミちゃんだって負けないわよ。じゃあ行きましょう。はい、続きまして、はい、続いてはプラズマ時間の抽選です。じゃあ私がプラズったら大きな声でマジカーでお願いします。わかりました。マジカーでいきますよ。はい、プラズマジカー。マジカー出ました。はい、プラズマジカちゃんは A グループでございます。おお、おっと、すごいこの戦い、ね、楽しみ。はい、続いていきましょう。行きましょう。続いてはカシワンコウチの抽選です。 OK。 じゃあな、カシワンって言ったらな、小餅でお願いします。はい、カシワンったら小餅、恥ずかしがるなよ。大きな声でお願いします。はい、行きます。カシワン小餅。ダークホース。おっと、コロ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 転がっちゃいました。コンピューターちゃんと動いて。はい、 D グループです。 ABCD の D グループに決まりました。ちょ、調子がおかしいわね。大丈夫ですか。行きましょう。はい、では続いてはグレタマーです。はい、じゃあ皆さん、グレったらもう分かりますね。タマーで大きな声でお願いします。はい、タマーって伸ばしてくださいね。いきますよ。はい、グレタマー決まりました。はい、グレタマーは E グループです。 ABCD E です。はい、E グループですよ。はい、残すところは、それではいよいよ最後ですね。最後はキリミちゃんです。キリミ、キリミ、どうしよう。キリミ当たってます。言ってます。え、ユタさん当たってます。どうかしました。当たってます。あ、すいません。はい、さあ、じゃあキーと言ったらリミーで、キーリミーで、キーリミーですよ。いきますよ、私の一押し、キーリミー出ました。はい、キリミちゃんは、はい、E グループです。全部の、振り分けが決まりました。はい、ではね、ちょっとここで、復習をしていきたいと思います。はいよ。まずは A グループはプラズマジカとシンガークリムゾンズ、はい、そして D グループにはカシワンコモチ、 E グループにはキリミちゃんとグレタマという振り分けになりました。ちょっとクロちゃん、何ですか。 E グループいきなりダークホースが2つ入っちゃって、うん、そうですよ、大変じゃない。でこっちも A グループも、はい、なんだかすごい人が見られそうです。なんかイケメンと可愛い子が入っちゃって、こりゃあもう期待っていうか、もうかき回されるわけや。はい、さあ、それではね、続いての抽選いきたいと思います。はい、さあ、今度はですね、昨年の15位から、16位から20位に輝いたキャラクターたちの抽選です。はい、では続いてはそちらの映像をご覧ください。どうぞ。じゃじゃん。はい、ではね、こちらも紹介していきたいと思います。20位はディア・ダニエル、19位チアリー・チャム、18位バット・バツマル、17位はチャーミー・キティ、16位マイ・スイート・ピアノというランキングになっていたんですね。はい、もうなんかおなじみのキャラクターでございますね。はい、はい、じゃあいきますか。いきます。はい、ではですね、この抽選、ここにいらっしゃる皆さんに弾いていただきたいと思います。え、代表してここに来てもらって。そう、責任重大です。やだ、だから大崎2号1回帰ってまた戻ってきたんだ。頭いいね、もう本当に。じゃあ行きましょうか。はい、行きましょう。じゃあ、うん、ダニエル君から。そうです、そうです、ダニエル君から。はい、じゃあダニエル君行きたい人、ダニエル君ほらまた。はい、じゃあ一番早く開けた、はい、山田さんどうぞこちらへ。山田さんこんにちは。お名前合ってるのかしら、首かしげてますけどね。山田さんお名前なんだの。田島、田島美母。美晴ちゃんか、なんでもいいか。美晴ちゃん、あのね、ダニエルっつったらみんながレッツゴーって言ってるから、レッツゴーって言ったら回してね。行くよ、こっちに回してね。ね、行くよ、レッツゴーって大きな声でお願いしますね。お願いします、はい、ダニエルレッツゴー。はい、よいしょ。はい、決まりましたね。出ました。はい、ダニエル君は B
B グループです。 ABC の B です。 B グループに参りました。はい、じゃあこれプレゼントあげてもしょうがないからね、お兄ちゃんと握手しようね。はい、あとね、キリミパンチ、はい、ありがとうございました。どうもありがとう。はい、続きまして、はい、行きましょう。次は19位だったチアリーチャムの抽選です。はい、じゃあチアリーチャムの抽選やりたい人。トキタさん、こんにちは。今日はどこから来たんですか？マレーシアから。ありがとうございます。遠いとこから。トロンとしてますけど大丈夫ですか？どんなキャラクターが好きですか？バツ丸が。でもじゃあ引いてもらうのはチャーリーチャムなんだけど、いい？じゃあこれ持ってチャーリーチャムって言ってね、レッツゴーって言ったらぐるんと回してね。はい、オッケー。はい、行きますよ。はい、チャーリーチャムレッツゴー。よいしょ、よいしょ、出たよ、チャチャチャ。なんだと思う？これ何これ？そう、B グループに決まりました。はい、お手伝いありがとうね。どうもありがとう。はい、ここ入ってね。はい、見せかけてのパンチ、あ、いかなかったか。さあ、次行きますよ、次。はい、次行きましょう。18位だったバットバツバルです。はい、あ、バットバツバルに引かせてあげたかったね。ねえ、惜しかった。顔の周りが熱い。さあ、バットバツバル行きたい人。じゃあ次、男の子がいいんだけど、男の子で、じゃあ男の子、はい、もうあ、ね、俺だっつってできたね。おおおお、なんだ君は。勇敢ですね。お名前は、森大地くん。好きなキャラクターは、うん、まあいいや、悩んでますね。いいよ、じゃあね、バットバスバルったらレッツゴーって言うから大きくね、こっちに回してね。ね、よっしゃ、よいよ、行きましょう、行くぞ。はい、バットバスバルレッツゴー。おっと、限界だよ。あ、だから逆だ。何回やっても逆だから、こっち行こうぜ。逆にドロンドロン。わかんないよね。今度考えといてね、ちゃんとね。はい、じゃあね、いくよ。ね、チャーミーキティーって言ったら、レッツゴーって言うから、もう、こっちに回すからね、こっちに。ね、わかる、そうそう、意識して、はい、意識して、練習、練習、練習、せーの。ぐるぐるぐる。ぐるぐるぐる。オッケー、上手。やればできる。いきますよ。いきましょう。はい、チャーミーキティー、レッツゴー。よいしょー。はい、ストップ。勢いよく飛び出しました。大崎さん、ちょっとやってください。はい、はい、決まりました。チャーミーキティは、はい、C グループでーす。C グループー。はい、ありがとう。はい、ごめんなさい。わざとじゃないの。はい、ではいよいよ最後です。16位だったマイスイートピアノ。はい、マイスイートピアノ。マイスイートピアノやりたい人いらっしゃいますか？はい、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 お兄さん。はお兄さんですか？お兄さんからさ、ちょっとマイスピーね、スイートピアノ、ピアノちゃん、ピアノちゃん、マイスイートピアノちゃんやりたいなんて。お名前は道吉さん。すごいいい名前ですね。お年は49歳。はい、わかりました。じゃあみっちゃん、こっち回してお願いします。はい、はい、じゃあマイスイートピアノといったらおっちゃん頑張れでいきましょう。おっちゃん頑張れ、いきますよ。おっちゃん、いくよ。はい、マイスイートピアノ、おっちゃん頑張れ。はい、ありがとうございます。はい、マイスイートピアノは D チームです。 ABC チームの D です。おっちゃんに拍手。さあ、これで5つのキャラクターも全て振り分けられました。はい、ここでもう一度見ていきたいと思います。はい、行きましょう。B チームには
チアリーチョコとディアダニエル、そして C グループにはチャーミーキティ、 B グループにはマイスイートピアのバット松丸となりました。はい、 D グループ、うん、マイスイートピアの石番持ち、なんか同じ可愛さがあって、ね、意外とバット松丸がグイッとくるかもしれないし、これはやっぱりね、リーグ戦ならではの、応援する方も緊張するわね。そうですね、はい、さあそれではどんどんいきましょう。続いてはいよいよ昨年15位以内のキャラクターの登場です。キャラクターたち本人にこちらの抽選を行っていただきたいと思います。では皆さん大きな拍手でお迎えください。はい、15位から順番に登場です。どうぞ。まずは昨年15位ボンボンミワ、はい、拍手。今日もかわいい、かわいい、よろしくね、よろしく。はい、そして14位でございます、はい、ポチャッと拍手。かっこいい、お洋服似合ってる。はい、さあ続きまして13位タクシーのサム、はい、拍手。タクシーサム待ってたよ。はい、かっこいいね。みんなポチャッコおったら1位だぞーでいきますよ。はい、
住人のケロケロケロッピーよろしくね。あー、ケロケロケロッピー、さあやる気満々ですね。はい、じゃあケロケロケロッピーったら1位だとお願いしますね。はい、じゃあケロちゃん、オッケー、よろしくね。オッケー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 、オッケー、私がケロちゃん代わりにやらせていただきます。じゃあケロちゃん、私の背中をいきますよ。痛い痛い痛い、はい、痛い痛いよケロちゃん。はい、ケロケロケロピー1位だよ。はい、ケロちゃんは ABCD の D グループでーす。D グループ早くも決まっちゃいました。決まったね。うん、ウィッシュミメル、ケロケロケロッピ、うん、そして E グループにはボンボンリボンちゃんという振り分けになりました。いやー、ボンボンリボンちゃんとキリミちゃんとグデタマの戦い見てみたいね。あーすごい、なんかね、ほんまかしたゆるい感じでね、ほんまかした戦いだけど、これはもう見応え十分ですよ。なるほど。はい、ここも A チームもまだ全然出てきてないから。そうそうそう、そうなんです。楽しみですね。じゃあどんどん行きましょう。はい、行きましょう。続いてはね、10位だったクロミ、よろしくね。はい、クロミ。はい。さあ応援がね、今頑張れってきたから。うん。ここからはじゃあね、クロミったら頑張れって行くよ。はい、はい、じゃあクロミお願いします。こっち回してね。はい。はい、行くよ。クロミ。頑張れ。出ました。クロミは、はい、A グループです。 A グループに決まりました。クロミ頑張るよ。はい、はい、続いてはゴーちゃん行きましょう。はい、ゴーちゃん、ゴーちゃん来たよ。さあゴーちゃんは今年はどこのグループになるのか頑張って。はい、じゃあみんなゴーちゃんったらテレ朝で行きましょうか。はい、 OK それ。あ、OK出ました。じゃあゴーちゃんってテレ朝でいきますよ。はい、いきますよ、せーの、ゴーちゃんテレ朝。はい、OK。 はい、出たかな。もう一回、もう一回、はい、頑張れゴーちゃん、頑張れ。よいしょー、よいしょー、出た、出ました。はい、ゴーちゃんは、うん、B グループです。 ABC の B です。前は風邪薬飲みました。はい、くちゃん可愛いね。じゃあ、ふくちゃんったら頑張れでいきましょう。くちゃんそこね、はい、準備できた。じゃあ、くちゃん行くよ。はい、ふくちゃん頑張れ。ありましたね。はい、ふくちゃんは C グループです。 ABC の C です。7位だったジュエルペット、ルミーよろしく。ルミー、さあジュエルペット、拍手としてすごいルミーの人気、ルミーすごい人気あるね、頑張ってね。じゃあルミーがっつり掴んで、はい、運を掛けつけてで、よし、ルミーいったら、はい、頑張れで行きますよ。はい、行きますよ、ルミー頑張れ。6位だったターフィー、ターフィー、ターフィー、今年は突っ走ってよ。はい、ターフィーいったら JRA に行きましょう。よし、はい、行きますよ、ターフィー JRA。
では続きまして第5位だったシナモラールシナモン。さあこの辺からもうそろそろねえドキドキしてきちゃう。ドキドキしてシナモンがね入ることによってまた変わってきますからね。じゃあシナモンったら頑張れでいきますよ。はい、あシナモンすごい応援なんだ。はい、シナモンちゃん、はい、行きますよ。よろしくお願いします。じゃあ今日シナモン、はい、シナモン頑張れ。よいしょ、もう一回行く、もう一回行くよ。はい、はい、頑張れ頑張れ。うーん、ここなかなか出ない。出た出た。はい、シナモンは、はい、はい、じゃあ行きましょう。では続いては4位だったリトルツインスターズ、キキ君、ララちゃん、よろしくお願いします。はい、さあ、キキとララはどっちが引く。はい、やる気満々。じゃあキキ君から行きましょう。じゃあキキとララあったらもう頑張れで行きますよ。はい、いいキキ君行くよ、うん、はい、キキとララ頑張れ。キキ取ってね。キキとララは、はい、C グループに入りました。さあこれで C グループも全幕決まりましたね。さあ素晴らしい戦いじゃないですか。 C グループいいところですよ。はい、行きましょう。では第3位だったポムポムプリン。はい、プリン、プリンもすごい人気だ。声が聞こえてきています。頑張ってね。プリンちゃんどこに入るのか、もうどこにね少ないですからね。プリンちゃんお願いします。プリンたら頑張れでいきますよ。はい、プリンちゃん OK、 いくよ、いいよ。はい、プリン頑張れ。おっと、もう一回かな、もう一回、よいしょ。はい、決まりました。はい、決まりました。プリンちゃんは、はい、B チームです。 ABC の B です。2位だったマイメロディー、よろしく。さあマイメロディー、こちらも応援団が多いですね。ねえ、うん、さあマイメロディーも当然1位を狙ってるよね。可愛い戦いね。ねえ、はい、頑張ってもらいましょう。じゃあマイメロディー待って、みんなドキドキするね。マイメロディーったらもうドキドキするでいきましょう。はい、いきますよ。はい、マイメロディーいくよ。マイメロディー、ドキドキする。お、決まりました。マイメロディのグループは、はい、どっち？ A グループです。 A に決まりました。はい、さあではいよいよ最後1位だったキティちゃん、よろしく。みんなさばついてますからね。さばついてますね。どこに入るでしょうか、うん、じゃあキティちゃんったらね、今年も頑張れでいきましょう。はい、はい、いきますよ、せーの、キティちゃん今年も頑張れ。よいしょ、おっと、よいしょ、田中渋っております。あ、もう一回、よいしょ、頑張れ頑張れ、どんどん回して。出ました、キティちゃんは、はい、キティちゃんはみんなありがとう、ドキドキしてくれてありがとう。キティちゃんは、はい、E グループです。 ABCDB の E です。さあこれでこちらのね、ファーストステージのグループ分け決まりました。はい、ではね、ここで一グループずつ前に集まってもらいましょう。はい、ではまずは A グループから、マイメロディ、シナモラール、クロニ、そしてプラズマジカのシンガンクリムゾンス、という結果になりましたね。はい、あら、のびちゃんとマイメロちゃんが同じグループにいる。ねえ、これちょっとこれはすごい戦いですよ。皆さん、大きな拍手お願いします。頑張れ、頑張れ。さあ、続きまして B グループです。はい、 B グループはポムポムプリン、
と可愛い子たちが集まってますよ。男の子たちが集まりました。皆さん応援の方よろしくお願いします。大きな拍手お願いします。頑張ってね。はい、はい、次は C グループです。リトルツインスターズ、タービー、フクチラン、ポチャッコ、チャーミーキティというグループですね。はい、こちらも人気者がたくさんいますよ。さあ、すごいですね、皆さん、ね、人気者ですからね、それもね。ねえ、頑張ってもらいましょう。はい、頑張れー。はい、はい、続いて、はい、D グループお願いします。 D グループですね。 D グループは、はい、オベシビーメール、そしてケロケロケロピー、マイスウィートピアノ、そしてバットバツバル、カシワコムチ、はい、来てー。はい、さあ、仲良くですね、これが仲良しの対決です。皆さん、大きな拍手お願いします。頑張ってねー。はい、そして最後 E グループです。ハローキティ、ジュエルテッド、バンバンリボン、キリミちゃん、グレーターマン。さあ、なかなか人気者から新キャラクターもありますからね。あ、そうですね、キリミちゃんとね、としてね、キリミちゃんも頑張ってね。キリミとして来ましたけども、はい、泣けないからね、みんな可愛いって高いキティちゃんに。あの、泣けないからみんな私のことを、あ、キリミのことを応援のお願いします。ってか、みんなも応援してね。はい、じゃあ、お願いします。はい、ありがとう、ありがとうございます。さあ、ということでこのように決まりました。はい、ファイナルステージに進めるのは各グループ上位4位までのキャラクターです。はい、皆さんの大好きなあのキャラクターが上位4位以内に入れるようにどんどん投票してくださいね。はい、皆さんで、ね、盛り上がっていきましょう。イエーイ。あ、そうだ、盛り上がるといえばですね、ゆうかさん、はいはい、実はツイッターでキャラ男というちょっと熱くてうざい男性が今年のキャラクター大賞の面白い情報を随時発信しているんです。はい、皆さんもぜひフォローしてください。よろしくお願いします。はい、面白いですから、フォローもよろしくお願いします。はい、なおですね、はい、ダーティステージの投票は5月10日からとなります。皆さん楽しみに待っていてくださいね。肝心の投票の場所なんですが、はい、ここピューロランドはもちろん、はい、全国のサンリオショップ、そしてのろし、のろしのろしなんかじゃないですね、はい、ウェブでございます。ウェブで投票ができますね。キャラクター大賞で、検索して投票をしてください。よろしくお願いします。さあ、はい、それではここでフォトセッションを行います。キャラクターたちが今から左、真ん中、右と向きますので、皆さんね、その場からお写真撮ってあげてくださいね。はい、よろしくお願いします。さあ、ではキャラクターのみんなもね、準備よろしくね。はい、お、どうもありがとう、キキくん。では、準備 OK かな。はい、じゃあ、まずはキャラクターのみんな、右を向きましょう。向こう側の皆さん、はい、そうそうそう。さあ、はい、カメラの準備、はい、一ポーズです。そう、じゃあ、いきます、せーの、はい、はい、ポーズ。はい、さあ、じゃあ、2ポーズ目いきましょう。はい、ポーズ。さあ、撮れましたか。では、今度、真ん中の皆さんに撮っていただきましょう。はい、今回の皆さんもよろしくね。はい、じゃあ、一ポーズ目いくよ。はい、せーの、はい、ポーズ。OK ですか。では、2ポーズ目いきましょう。はい、はい、ポーズ。こちらの皆さんお願いします。はい、いいかな。はい、では1回目いきましょう。はい、ポーズ。はい、では2回目いっちゃいましょう。はい、ポーズ。撮れましたか、皆さん。はい、皆さんどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。それじゃあ、キャラクターのみんな、ここにね、お集まりいただいた皆さんにたくさん投票してもらえるように頑張ってね、よろしく。拍手。さて皆さん、かわいい戦い、かわいいワールドカップが今ここ、今ワールドカップ、ワールドカップが今始まります。はい、輝け2014年キャラクター大賞グループ分け抽選会、最後までご覧いただき誠にありがとうございました。ありがとうございました。皆さんね、ありがとうございます。ぜひ大好きなあのキャラクターに清き一票入れてあげてくださいね。詳しくはサンリオのホームページをご覧ください。はい、お願いします。よろしくお願いします。最後は皆さん大きく手を振ってバイバイってせーのったら、みんな頑張るぞーで、みんな頑張るぞーでお別
ましょう。去年とは違う戦